三遊亭福園遊没年月日、不詳、大正末頃は、落語家。本名は、荒井徳次郎。はじめは、明治十年代初め四代目霊霊亭柳橋の下に入門して、流作を名乗る。1890年頃に、柳右と改名した後、三四年後初代、三遊亭窓家有門家に移って、友人となる。1899年に、 新内昇進して、三遊亭園友に改名。1九百一年には三代目、春風亭流潮門下に移って、春風亭小柳浅に改名するが、1九百二年頃に初代園友門下に戻って、三遊亭遊ぶ団次に改名。1九百三年には、三遊亭副園優となる。新内に昇進したものの、三遊派と柳派を行き来し、出直したりしたが、 結局体制せず、中間版で終わった。芸は百面相や小愛色を得意とした。特に五代目市川賞、段継当人がやらない小愛色を得意とした。1912年の文芸クラブの表には、百面相が得意な三遊亭友人が器用で、また火星が使ったが、これは冬代わりに滅多に他人がやらぬ、尾上光高造や市川賞、段継を使ったと書かれている。 数枚の SP 版レコードを残している。没年月日は不詳である。ただ、大正の末頃までは、牧会の顔付きなどに名前が出ているので、その頃没したとも推察されている。墓所は台東区元浅草の長音寺にあるが、没年は刻まれていない。方号は、常節院復縁美徳神寺。ありがとうございます。